海上自衛隊護衛艦の2番艦、加賀、が改修工事に入っており、戦闘機 F-35B を艦載するための甲板や格納庫の改修が進んでいるとの情報を入手しました。護衛艦、加賀、や、出雲、での F-35B 戦闘機運用を詳しく見ていきましょう。エンジン排気熱は、千数百度に達するとも。今後、護衛艦ヒューガや、伊勢も、無人機の運用を計画する必要が出てきています。すでに、人を必要とする時代は、終わりに近づきつつあるのです。モニタールームでの運用で、数十機を同時に展開する時代が、そこに来てますよね。日本の海上自衛隊に、2022年現在、就役中の艦艇中で、最大の規模を誇るのが、複数のヘリコプターを搭載できる護衛艦、出雲、型の1番艦、出雲、2番艦、加賀、の両艦である。敵の潜水艦、水上艦艇、航空機による脅威に対処する能力を備えており、防衛に、重要な役割を担っている。海外メディアでは、艦首はヘリ空母として扱っている。世界の海軍で、コルベット、小規模の軍艦と呼ばれるような大きさの艦艇から、こうした、出雲、型のような艦艇までを総括して、海上自衛隊では、護衛艦と呼んでいるが、出雲、型には、DDH という艦首記号がついている。DDH は、海上自衛隊において、ヘリコプター搭載型の護衛艦を指し示す艦首記号で、イージス護衛艦は DDG、汎用護衛艦は DD、最新鋭の、も、神型は、FFM など、その艦艇の用途と性格を表す、英語表記に準じて付けられた、記号だと考えられる。太平洋戦争後、日本の自衛隊は、軍隊ではなく、自衛のための最低限の実力を備えた組織としており、攻撃的な兵器、兵装を自衛隊が保有することは、政治的にも、それを良しとしてこなかった経緯がある。これまでの憲法の解釈から、攻撃的な兵器とは、大陸間弾道弾、長距離戦略爆撃機、そして攻撃的な航空母艦が、その代表例とされてきたため、海上自衛隊は総隊以来、航空母艦を保有することを検討してきたが、これには、絶えず政治的な反対があり、世論の反発を考慮して、大型空母の保有を見合わせてきた。とはいえ、1970から1980年代でも、ヘリ空母の必要性は認識されていたが、やはり、政治的な判断で見送られていた。現在、攻撃的な航空母艦の保有は禁じられているが、防衛に用いる航空母艦であれば、憲法や自衛隊の理念には反さないという日本政府の見解だが、正直なところ複雑である。しかし、出雲、型護衛艦2隻に、出雲、を、ほぼ原型のまま活用し、垂直離着陸できる。固定翼機である F-35 ライトニング 2B 型を艦載機とする改修を施すことは、ついに実現した海上自衛隊の航空母艦化。まあ、これまでの経緯を踏まえれば、ここまで踏み込むことができたことは、時代の変遷と言えるでしょう。出雲、型護衛艦の登場が、二昔ほど以前であれば、その航空母艦化を問題視する風潮は、今よりはるかに大きく、マスメディアや野党から大きな議論を呼んだ可能性が高かったでしょう。出雲型護衛艦の航空母艦化がそうした言説によって妨げられなかったのは、近年の日本の置かれた安全保障環境が尖閣諸島をはじめとする南西諸島への中国の進出に対し、多くの国民が危機意識を抱いていることの表れだと言えるでしょう。1991年に自ら崩壊するまでの間、旧ソ連邦は
日本の最大の仮想帝国であり続けていたが、この崩壊で長年続いた冷戦構造に終わりが訪れたかと思いきや、近年、中国の軍事力強化により海洋進出が著しく、日本は新たな脅威となる。中国海軍は、黄海、東シナ海、南シナ海、日本海と活動範囲を広げており、中国海軍初の航空母艦が、2012年に、1隻目の、遼寧が就役し、それを皮切りに、中国初の国産航空母艦を、2019年に、2隻目の、山東を就役させた。これに加え、初のカタパルト搭載の航空母艦を、今年2022年に、3隻目の、福建も進水させている。実戦配備された正規の航空母艦は、山東、1隻のみだが、すでに、練習用の航空母艦として、運用が続けられている、遼寧も西太平洋に進出して、軍事演習を行うことが、可能なまでになっている。このような中国海軍による、海洋進出への危機感が、実際に有事となり、南西諸島への攻撃があった場合、沖縄の那覇にしか、使用可能な滑走路を確保できていない、自衛隊としては、F-35B を搭載した空母配備すれば、素早い対応が可能になり、抑止力の強化になると言える。日本では、中国軍の脅威に対して、陸上自衛隊の地対艦、地対空ミサイル部隊を、石垣島や宮古島へと配備を進めたり、有事に対応する水陸機動団を新編するなど、南西諸島方面の防衛力整備を図っている。ヘリコプター護衛艦、いずも、型の空母化も、こうした動きの中で浮上してきたものだ。アメリカのロッキード・マーチン社製の第5世代戦闘機 T である F-35 ライトニングには、短距離離陸、垂直着陸での運用が可能な B 型を含んでいたため、いずも、型の航空母艦化を具体化させたと言えるでしょう。この艦載機ストーブル、短距離離陸、垂直着陸 F-35 ライトニング 2B 型を、現状で総数で42機調達する計画が予定されており、通常時には、宮崎県の新田原基地に駐機される予定の同機は、必要に応じて航空母艦化された、いずも、型に艦載されるでしょう。2024年度からの配備が予定されている。いずも、型護衛艦は、1番艦の、いずも、から、先に、航空母艦化の改修工事が始まっており、こちらは、2020年3月から、2021年6月までに、改修の第1弾を終え、10月には、米海兵隊の F-35B を発着艦させる検証を終えている。出雲の第一段階の改修工事は、艦形を変えるものではなく、これまで、回転翼、木の実を運用する仕様となっていた、本艦を艦載機となる、垂直着陸可能な。F-35 ライトニング 2B 型が着艦するときに、下方へ噴出する千数百度にもなると言われるエンジン排気熱から飛行甲板を保護するための耐熱強化を中心とした改修工事のほか、電源設備の設置などのインフラ整備を整えた工事が行われ、甲板にはアメリカ海軍の規定に準拠した F-35B 離着陸用の黄色のセンターラインが引かれるなど、外見の変化が見られた。これに加えて、出雲では、F-35 ライトニング2を全天候の環境下でも安全に着艦させるための誘導装置の搭載も行われており、これらの改修工事を終えた出雲は現在通常の任務を行っている。その他、出雲の第2段階の改修工事は2024年度末から行われると見られており、そこで艦を上空から見ると、先端が細く絞られた形式の台形状の飛行甲板は、スクエアな四角形状の形状へと拡幅される艦首形状の変更工事が決まっている。現状、
基本的に垂直離陸、着陸のみを行う回転翼機では不要であった。着陸後の滑走スペースを短距離離陸が必要となる F-35 ライトニング 2B 用に確保するために、この飛行甲板の着陸工事を行い、その運用効率の向上が目的である。2回目は2026年度中に終了すると見込んでいる。出雲型護衛艦の航空母艦化が検討された際には、イギリスの航空母艦で同じく F-35 ライトニング 2B 型を艦載機とするクイーン・エリザベス級のように、艦首にスキージャンプ式の勾配の導入なども検討されていたが、実際には必要最低限の改修となった。しかし、出雲型は設計段階から将来の F-35B の搭載の可能性を考え、エレベーターのサイズなどを決定しており、そのため、エレベーターの改修のような大工事は必要ない。一方、2番艦の加賀は、2022年3月より、軽空母化に向けての1回目の改修工事に入っており、出雲の1回目と同様の短距離離陸と垂直着陸が可能な。ステルス戦闘機 F-35B を搭載するための改修工事に加えて、出雲に先駆けて、艦首形状を四角形に変更する先端の拡幅工事が2023年度まで行われる予定である。加賀の2回目の改修工事は、2026年度から2027年度に行われる予定されており、出雲が先に、二度目の改修工事を終了するが、艦内部の格納庫等の区画の割り当てに関しては、並行して検討を行うこととなる。これには、先行して F-35 ライトニング 2B 型を艦載機として運用する。アメリカ海軍の強襲揚陸艦等の実績をもとに、少しでも運用効率の向上を図る区画とする目的があるようで、戦後初の固定翼機 F-35B の運用に最新の注意を払っていると思われる。出雲型は基準排水量 19,500トン、満載排水量 26,000トン、全長 248.0メートル、全幅 38.0メートルの艦体を持つとはいえ、航空母艦と呼ぶには、F-35 ライトニング 2B 型の最大搭載数は、10機前後と、決して多い台数ではないと言えるでしょう。出雲型護衛艦が、中国海軍の潜水艦の活動を食い止めるために、現在の海上自衛隊艦艇の中で、最も多く対潜哨戒、能力としての回転翼機を、一度に運用可能な艦艇であることからすれば、その航空母艦化は、手放しでは喜べない反面、周囲を海に囲まれた日本としては、これにより、一隻で、空母と対潜水艦船が主の護衛艦という二つの機能を併せ持ち、洋上に F-35B やオスプレイ、哨戒ヘリコプターなどを運用できる航空母艦化した護衛艦を保有することは、大きなメリットとなるだろう。